だんだんいろんな国に詰める難しいものかもしれませんが、しかもこれだけじゃなくて、各国のあるんじゃないかというニュースもありまして、新たにアメリカが輸入する銅に対して50%の追加関税を課す方針だということなんです。7月末かさらに解散です。日本、韓国、ドイツ、ですから基幹産業、自動車としている国と足並みを揃えるということによりまして、他国との協力も検討し、有利な条件を引き出せるまで粘り強く交渉する。導入されています。カード有効期限は導入されています。カード有効期限は2028年4月です。
というわけで DD 君がついに里帰りを果たしました。鉄にこのクッション、ウレタン付きのはい、サイド生地が貼ってあるっていうような形になりますね。野島さん、工場の方見せていただけるということで、じゃあこちらの方になはいります。ありがとうございます。うわー、ここがこちらにあるのはトレーラーですね。トレーラーで、いや、ありがとうございます。ありがとうございます、本当に。